はい、どうも、SK です。今回はね、このアカウントですけども、まあ、今回はフリーフォール行かずにプライベートマッチで、フリーフォールの練習をね、まあ、ボット打ちの練習をしていきたいなと思います。まあ、前回ね、結構前に上げた動画ですけども、ボット練習のね、やつ、やったと思うんですけど、このサブマシンガンで。今回はね、ちょっとアサルトライフ、この AK を使ってやっていこうかなと思います。やっていきまーす。まあこれもね、そのまたまあ、プラベなんで別にいいかなと思いながら一発撮りでやっていきたいと思います。ちょっと回線ちょっとね見てみたら、やっぱりまあ回線弱いのもあるんで、マルチった多分ラグいいかなと思って、ちょっと今回はやめようかなと思ってプラベで練習します。で、今回はね、普段つけないストーカーをね、つけてやっていこうかなと思ってます、AK に。もうストーカーなんか使ったことないんですけども、まあ、このようにね、レーダー常時オンで5分間やっていきたいなと思います。あれ？あれ？幸先悪いな、タイミングは。で、そこいる、はい、OK。はい、ずれた、どんまい。はい、どんまい。まあ、なるべくね、ジャンプ打ちとかをね、使っていけたらなと思ってます。あ、もう後ろ湧きそうなんだよね。OK。逃げて、あー、逃げれない。どこで今落ちてるんだ。忙しい忙しい。まあ、このレーダー慣れるっていうのもいいですね。ベテランやっぱ強いんだよね。まあ無駄な動き多いと思いますけど、まあそこら気にせず。ああ、一人だけだったら全然勝ってんだけどな。やっぱこうやってやったらやっぱストーカー使いやすいですよね。普段つけてない僕がバカみたいですね、本当に。行きとんかい。そこにいるんかい。目の前かい。出たんここ来るんだ。しゃがみ打ちとかね、僕な、デフォルトなんで、まあ、ちょっと今はね、記録、更新というか、記録のためにやっていってるので、ちょっとまあ、見せることできないですけど、デフォルテ持ちなんで、もう、タクティカルだったらすぐしゃがめるんですけど、僕違うんでね。あ、これダメ、まあ、諦めようか。死んでない、お、ダブツです。ああ。結構今のところ調子いい気がするとか言ったらこうやってやられるんだよね。やばいやばい。このデスルーラーやばい。こう、芋取るやつに殺されたらやばいんだよね。後ろリスならないか。人がいないのが一番これやばいですからね。ダメダメダメ。まだ来る。忙しい。後ろで湧かないでよ。OK。OK。OK。ここ
こう死なないように生きたいですよね。とか言って死ぬパターン。50は生きたいって言ってあと3キルだ。いいね。これ倒して、オッケー、ギリギリ倒した。やばい、人いない、人いない、人いない。待って待って、お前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 待って。いやー、70生きるんちゃう？あ、70生きたいね。てめえ逃げんの、これ。最悪、調子乗った。1。あと9に、あと9に、あと9に、あと9に。最悪、最悪だ。ああ、最悪だ、最高。調子良かったのにな。まあ、前回のサブマシンガンペーペルで何キルしたか忘れましたけど、今回は63キル22です。9ストリークでした。もしかして70いけるんじゃねみたいな、なんかね、自分の中で、ちょっとね、結構期待持ってしまったせいで後半はちょっとね、死にすぎましたね。いやね、ストーカーの便利っていうのが分かったと思います。まあ、分かったって言っても多分使わないんですけどね、多分、今は。はい、というわけで今回ね、ボット練習ではありましたが、やってまいりました。まあ、パークとか武器構成はこんな感じですね。こんな感じです。というわけで、で、参りました。やっぱあのお方には抜けないですね。強すぎます、あのお方は。あと10ちょっと倒さないといけないですからね。十何キルもできないですわ。十何キルもできたらもうその方と並ぶエイム能力ということでね、いいんじゃないでしょうか。で、今回はね、ボット練習ではありましたけど、まあ、記録更新狙ったんですけども、まあ、無理でした。まあ、またね、武器変えて挑戦したいと思いますので、ご視聴いただけたら嬉しいです。失礼いたします。